漠然としたファン欲していたファン日常に違和感うんざりしていた見慣れた人気体の眺め理屈を超える変化を求めていた窮屈退屈な日々の中突然君は現れた全身の細胞駆け巡るように走り出した非完成なストーリーモノクロだった景色が今